上川村の者どもでございます。奴の手下どもはすでに川を渡っておる。一刻の猶予もないぞ。森光殿、いざ参る。生きておろうが死んでおろうが、拙者は上川村にたどり着かねばならない。橋は落とされた。ならば倒れろ、倒れろ。志と指導は山をも動かす。どう？川の見張りなど取るに足りん。わしらも襲撃に加わるべきじゃ。己の仲間どもは黄泉へ行った。己も死を望むのか。お前はわしの稲妻のごとき刃をかわせぬであろう。ならば見せてみよう。猫にもかなわんな。しろ。橋は落とされておる。されど古い金堀のマブを通って次まで参ろうぞ。戦だとき、この犬が猫にも。もう案ずることはない。片付けない。若いお方、もし拙者の同志を見てはおらぬか。いいえ。されど捕らえた者どもを上川村へ連れて行くとこの鬼どもが話しておるのを耳にしました。ならば拙者はそこへ向かおう。どうかご無事で。はひどい雨で立ってたから山に倒れちまった。俺の最後じゃ。
こで止まれ。この先は誰も通さん。拙者を通せ。ならず者、通さん。逃げるなら今のうちじゃ。女をすぐさま離せ。血を兵士を打ってやる。じゃあこの男を知られ足をへし折ってやる。何もかも取られたし、何もかも様の怒りのようじゃ。よくも兄貴をやりやがったな。どこのお方か存じませぬが、まことに堅実。中にまだ誰かおるぞ。水を流してくれ。クズ野郎どもめ、早く桶を持ってこい。すでに切った。他の奴らが来る前にここから去るのじゃ。かたじけねえ、かたじけねえ。諦めないでいるか。猫にも構わず。貫く真の像がもう一つあったか。気の抜けない。
この人だ。ここまでだ。みんな殺しちまわねえんだ。サダタメ様は集い場じゃ。森光殿や他の者が生きておるならあそこにおるはずじゃ。やっと現れおったが、皆待っておったぞ。俺が大将か、もしくはただの手下に過ぎぬか。我が君の名のもとに命を殺めることは誉れ高きこと。お前の次は一家、親しき者ども皆殺しで。なぜあがく、お前はもう何人も救うことはできぬ。己をここで討ち取れば